今からイタリアに行くの準備します。アモレ君とラテちゃんにバイバイにしてマネージャーさんの家に連れてって行きますが、パッケージングがすごく嫌だでケージに入りたくないんだって。1ヶ月ぐらい会えないからいっぱいキスします。あ、もう分かってきたな。もう分かってきた。すごい嫌だ。もう入りたくない。ちっちゃいし、一番大きいサイズで買ったんだけど。いや、今日は嫌だね。あっちの前。はい、そうだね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 。そう。そう。バイバイ。バイバイ、アモ。アモ。次の朝に羽田に向かって、眠いです。羽田に着きました。あちらです。パパー、行ってくる。なんか思ったよりはね、結構人がそこそこいるからさ、面白い。そう、すごいね。思ったよりなんか全然マシやん。今回はゆりこちゃんはね、ビジネスクラスに乗ることになりました。ビップです。ビップです。オタッキなカバンも持ってきました。結構ね、スティッカーも多くてすごい分かりやすい。今羽田の中にいます。結構空っぽですね。ちょっとこんな感じで初めて見たんです。多分オリンピックのために結構新しいなんかテクノロジーが現れてきて、なんか全部新しいってな感じはしてたから、あ、結構いいなと思って。しかし、まあ、イタリアに行くためな、やっぱりいろんな種類を持っていかなくちゃいけないし、本当ものすごくめんどくさいことなので、まあ結構先に準備しないともうやばいですよね。結構やばくなっちゃってる。よっしゃ、あともう少し。あ、やっぱり全然天気がついてないゲートとかめっちゃ多いですね。よし、楽しみです。あったんだ、私の飛行機。たったん。いいね。2年ぶりはめちゃめちゃ怖いんですけど、本当にめちゃめちゃ怖くて、どうしよう。これいいね。2022年の、ね、着てきたの選手たちがここに帰ってきましたね。はい、今飛行機の中にいます。イエーイ。こんな感じ、ビジネスクラスです。イタリア語だとマニフィカっていう言うんですけど、マニフィカはね、素晴らしいという意味なんですよ。結構こんなに人もいなくて、やっぱりエコノミーと違うな。本当めっちゃ広い。ここめっちゃ広いね。本当なんでも。で、最後にたこ焼きも、たこ焼きとか焼きそばも買ってきました。はい、本当めっちゃお腹空いてて、多分ここにご飯出る前にまた食べると思うので。あと結構アニメの離婚して多分飛行機の中でいっぱいアニメも見れます。では行ってきます。直接のフライト、日本からイタリアまで12時間ぐらいかかります。結構時間が多かったので、アニメと映画いっぱい見てました。ミラノに着きました。45分ぐらい遅れでビジネスクラスに入っても私の荷物が出てこない。あ、イタリア寂しかったな。これは普通のブラーテンですよね。Yes.
これはさあ、おい、私もわかんない。パンとなんとか、なんとか上パンと調味料で、これはこれはスピーカーでチコリアッタ、これファベッテチコリアッタ、これバリアッタ、チコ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 リアッタ。ミラノからエンペリアまで5時間ぐらいかかります。めっちゃ強い。で、久しぶりおばあちゃんも会ってすごく嬉しかったです。82歳なんですけど、まだ元気で何よりです。インペリアは相変わらず変わんない、変わってないです。久しぶり、2年ぶりイタリアに帰ってきました。1ヶ月ぐらいにいたんですけど、先にミラノに着いて、で1週間半ぐらいインペリア、私の実家に行って、そこからイベントに行ったり温泉に行ってみたりとか、いろんな旅行をしてみました。まずはお父さんとおばあちゃんが久しぶり会えてすごく嬉しかったです。やっぱり遠かったからすごく心配しちゃって、なんか年を取ってるなってな感じがしてた。自分も年を取っちゃったんなんですけど、やっぱりもう一回 お父さんとおばあちゃんのパンを食べて、すごい懐かしい感じな感じでした。で、1週間ぐらいインペリアにいたんですけど、私の両親の家に泊まらずに友達の家に泊まってくれた。今は新しいワンちゃんとか、次の動画で見せるのは、まあ、多分わかると思うんですけど、家が広くても、まあ、ちょっと入れない場所っていうか、まあ、ちょっとぐちゃぐちゃ、特にお父さんの家はぐちゃぐちゃだったから、結局違うところに泊まっちゃって、で、あと2日間ぐらいやっと海に行きました。で、次の動画にぜひ見てください。